something good. I think we're onto something good. Don't let it get away. This could be everything.もう夕方の4時から飲み始めるんですか？もどうせ寝るのも早いから。う飲み始めるんですか？
色落ちそうだな。今撮ったからでしょ。資料こぼれちゃって傾いちゃったから。まず温めてるだけなんで。初めて作ったから。なんか汁物の料理みたいになってきたね。汁がね、やっぱ汁捨てなかったなと思って。なんかいや汁捨てられなかったからそのままやっちゃった。味噌汁料理みたいな。まあいいや、もう多分沸騰してるからいいでしょう。ちょっと出すか。大丈夫ですか？うん出していいよ。よいしょっと。この何でしょうかこれ。餅サバ味噌チーズ。餅料理ですかこれ。いや、サバ味噌マヨチーズ。よいしょ。目が痛い。よいしょっと。まあ味は保証しないけど食ってみてよ。多分熱いよと。まず手袋した方がいいかもしらん。多分ねスプーンかなんかの方が取りやすいと思うよ。うまいけど、はい、多分つかめない。多分つかめないよ。ちょっと待ってね、出すわ。ゲロ。あと中身ちょっと取って。手で取れないわ。汁は出たけどゲロみたいになっちゃって、まずかったらごめんマジで。ゲロみたい。ゲロみたい。いやもうこれグッといっちゃえ。いっちゃえもう。ゲロ。いやでも味ね、まあまあ美味しかったよ。味噌汁にしかもうまあ味噌汁でもいいけど。煙が煙がなんか来たり来なかったらちょっと嫌なんだよな。炭酸水もらっていい？はい。それダメ。それじゃない。俺が嫌いなレモンです。なんでレモンはまずいんじゃ。レモンでもいいじゃない。レモンでもダメ。レモンは除外よ。ここにレモン風味って書いてあるよ。これ黄色い強炭酸で書いてある。俺も最初びっくりした。レモンこれと思ったら違った。レモンはちゃんとレモンって書いてある。ちゃんとレモンにはレモンって書いてある。黄色いからレモンだよ。何をやってるんですか。椅子がね、地面にめり込むのがいかんから。地面にめり込むんです。そう、マジでこれね、地面が弱すぎて、ちょっとマジ見てここほら。ボッコボコやろこれ。土が弱すぎんの。マジでここ土が弱くてもうね、めり込んでいくの。この俺のこれ見てくれ。地面にめり込む様子が
動画にできてる。いやまだちょっとしかできてない。ここだけしか映ってないかもしれない。もっと頭をグリグリやらない。まだよ、汚れちゃうじゃん。結構薄めの作ってんだけどね、ハイボール今。多分薄めじゃない。薄いよ。本当はね、炭酸水の後の方がいいんだけどね、本当はね。でもそうなん濃すぎるってうるさいからさ。うるさいからさ。細切るんだ。そうなんさ、ちょっとこれ一口飲んでみてくれね。一回一口飲んでくれ。いいですね。いや、マジでこれがちょうどいいんだからな、マジで。これ8対2ぐらいになるでし俺を見合えばね。ょ。これ8対2ぐらい。それ多分ハイボール水じゃん。8対2ぐらいになる。いや、マジで。これはハイボール水になっちゃう。ハイボール水です。ハイボール水になっちゃう、マジで。ハイボール水。うましいです。濃いのに。ねえ。強制は。なんだろうね。水餃子がもう廃業しちゃうよ。ウイスキー業界のことも考えてあげて。薄いよ。いや、もうそれお店よりも薄いと思う、マジで。薄いよ。どんぐらい焼けたか今半分見て、もうちょっと焼き色ついた方がいいな、半分は。